継承していくのはもうやはりそのみんな世界中がみんな仲良くなるためにこの会社ができたんだというところ、昔って引っ張っていくことがリーダーシップみたいなイメージが強かったかもしれないんですけど、みんなで同じゴールに向かっていくのでもいいよねっていう、そんな形もあるのかな。特別企画社長対談。今回の対談は、日本初のかわいいエンターテインメントを発信するテーマパーク、サンリオピューロランドハーモニーランドを運営するサンリオエンターテインメント小牧社長と、未来の金融を創造するべく数々の日本初の金融サービスを世に送り出してきたマネックス証券清明社長。カリスマ経営者からバトンを受け継いで社長へ就任したお二人が語る、ダイバーシティ経営で変わる組織の未来とは、その内なる思いに迫ります。お久しぶりです。1年どれぐらいですか。1年だからちょっとですよね。そうですね。いやもう私初めてお会いした時から小牧さんのファンになっていて、もういつか本当ゆっくりお話ししたいなと思っていたらコロナになってしまってね。そうですね、コロナでいろんなものがこう 前倒しじゃない、逆ですね、後に、そうですよね、先送りになって、ね、清明さんと目にかかるのも、ね、いや私本当だから今日良かったと思って本当に楽しみにしていて、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。すごく忙しくされていると思うんですけれども、いろんなことにもチャレンジなさったり、ね、私仕事もプライベートも両方充実させるっていうモットーなので、結構ですね、まあ、ランニングとか走ったり山登ったりが趣味なんです。あとゴルフしたり、まあ、いろいろお酒飲んだりもなんですけれども、アクティブです、ね、小牧さんもなんかジムにも行かれてたりとか。そう、時間が一つできたのもあるのと、ちょっと、ね、やっぱりいろいろと頭の中がいっぱいになってしまったので、ちょっとこれは体を動かそうと思って、それでジムに行って、はい、でも週に2回ぐらいなもんですね。あ、でもすごいちゃんと私ジム続かなくてですね、なんか行かなくなっちゃって。社長になられたのが2019年6月、はい、あれですよね、創業者様からの後でしたっけ。途中何人かはいたんですけれども、あ、ですね、まあ、でもずっと創業社長、今は会長ですけれど、はい、まあ、会長がずっと牽引してきている会社なので、はい、ちょっとね、重いですよね重いバトンでしたね。はい、学ばれたこととか気づかれたこととか、なんかそういうのってありました。スーパーカリスマな創業社長からバトンを受け継いで時代は変わってきていて、まあ、テーマパーク事業そのものはちょっと足踏み状態というかね、厳しい状況だったので、まあ、そのバトンは結構重かったから逆にやってやるというような、そんな気じゃなく、やれることからもうするしかない。なんかやり方変えたとか、まあ、多分大切にしなきゃいけないものと変えた方がいいものとか時代に合わせてあると思うんですけど、なんかそういうのってあったんですか。そうですね、まあ、うちの会社は本当にこう思いとか理念がとても大切な会社なんですよね。もちろん物もたくさん作ってるんですけれど、その根底に流れているもの、思いっていうのがすごく大切な会社なので、よくね継承と革新って言われますけど、継承していくのはもうやはりそのみんな世界中がみんな仲良くなるためにこの会社ができたんだというところ、だからそこ のキャラクターのビジネスをするためにっていうことではないんですよね、全く。まあ、その順番のその根底にあるものは絶対に変えてはいけなくて、はい、伝え方とか広めていく方法とかは、はい、もうそれこそやはりこの10年ですかね、デジタル化でだいぶいろいろな情報の伝達の方法や、まあ、マーケティングとかが変わってきているので、あともう一つこう組織の作り方なんかも、そうですよね、一人がガーッと引っ張っていけた時代だし、はいはい、まあ、能力的にも創業者だからできたところは、そこは私には最初から望まれてももちろんないですしっていうところがあるので、マネックスも松本大樹という創業者が99年に立ち上げて、もうカリスマで、もう松本マネックスイコール松本みたいな、そういう感じになっていて、そこから2019年の4月に私もバトンを受け取ってるんですけど、やっぱその
カリスマからどうぞってやられるとすごくね大変な思いがあるのかなと思ったんですけど、それを気にすると多分できないし、自分が同じようにもできないので、もう見ないようにして、でかつ一人で全部受け継ぐとか引き継ぐとかってもう無理なので、もうみんなでやっていこうっていうので、まあみんなのマネックスって言ってやってるんですけど、なんかそうですよね、本当に同じです、そこは一人で引っ張るんじゃなくて、みんなで全員参加型っていう、もうそこでやっていこう。なんかそれももしかすると時代というか、リーダーシップって昔ってこう引っ張っていくことがリーダーシップみたいなイメージが強かったかもしれないんですけど、別に誰も一人がこう旗を立てるんじゃなくって、みんなで同じゴールに向かっていくのでもいいよねっていう、そんな形もあるのかなっていうのをすごく自分が、まあ一人でできないからなんですけど思ってたりとかはしますね。例えば元気のない人に元気出してって言われても元気出てこないじゃないですか。それより山登りの話聞かせてって言ったらいつの間にか元気になってるみたいな、そういうこうちょっとした対話のいろんな質問を用意してあげるっていうのは、まあ、成功したのかなと思うんですけど、でもう明らかに失敗しちゃった、やらかしちゃったなっていうこともやっぱりあるんですね、はい、悪気はもちろんないんですけれども、今これをやった方がいいと思うことがあることでね、まあ、スローガン的なことでこれを掲げようよっていうのを、みんなこのことについてどう思うっていうやり方ではなく、私にしては珍しく上からドンで、これでいくのはどうみたいに言ったら、なんかそんなイメージないですね、うんうんうん、ないことをやっちゃったんですよね、ないし、なんかこう思いが募っちゃったんです、その時に自分の中ですごく、はい、出した時のみんなの反応が何とも言えない、悪くはないんだけどちょっと空気感がいいとも言えないしみたいな、いわゆる惹かれちゃった感じ、あ、やっちゃったなと思って、自分の中ではすごく恥ずかしいことしちゃったというか、あ、やっぱりこのやり方は違うんだなっていうのを、ね、思い知らされましたね。ダイバーシティっていうのも言われて久しいんですよね。そうですね。でこれがこうダイバーシティが一体どんな企業価値に、ね、つながるのかっていうところ、そのあたり業種はもう全く違うので、はい、証券のね、そうなんですよね、金融の社会だとどうなんでしょうね。金融って、うん、ダイバーシティって多分進んでないっていう風に世間的には多分思われていると思いますし、なんでじゃあ金融ってそうなのかなって思っているかというと、もしかすると金融ってインフラ的なイメージがこれまでずっとあって、私たちってその理念にもある通り、新しいお金との付き合い方をデザインしましょうっていうことなので、サービスという風に捉えているんですよね。個人の方々に対してサービスを提供しようとすると、提供側が多様性がないと、なんて言うんでしょう、こうあったものを作れない、提案ができないかなと思って、そんなことから自然に多様性っていうのが、まあ、ある、こちらが発想が豊かになって、まあ、個性も、まあ、それぞれ違う個性があった人間が集まってものを見る方が新しい価値って生み出せるよねっていう、まあ、そこから大切にはしているんですけれどもね、まあ、でもね、小牧さんのところはもう、本当にいろんなね方がいらっしゃるので、もともときっとダイバーシティはあるんだろうなって思うんですけど、もともと提供する側もそういうことはもうすごくクリエイティブな部署なんかは特にそういうことに敏感ですから、まあ、そういうなんて言うんでしょうね、多様性っていうのはすごく意識はしてたと思うんですよね。でそれとまた別のところで、今度働き方のところはちょっと追いついててなかった、はいはいはい、やっぱり意思を決定するところは今でも、もうほとんど男性が多いんですけれど、御社そうなんですね。そうなんです。そうなんですけれど、でも別に管理職じゃなかったとしても、若い女性たち、そのお客様としてお迎えしたい方たちと同じ世代の女性たちの意見を聞かないことにはっていうところにも早くに気がついて、どんどんそういう女性たちの発想とかを入れるようにしているので、そういう意味では働き方の部分もここ数年だいぶ変わってきたなっていうところにいますね。例えばすごく最近思うのは、評価制度、人事評価制度って実はすごく会社を作ってるなと思うんですよね、でそこにそのジェンダーギャップのこととか、例えば生理休暇とか、そういうこう女性ならではのこと、いや男性ならではもあるよみたいなことを率直に話せる空気なのかどうかっていうところ、日本の文化とか
こういうことはなるべく口にしないっていう風潮とか、はいはい、なんかわきまえなきゃいけないとか、あの控えめにとか、はい、そのあたりのもやっとしたところをまずこう話してみようよっていうことをちょっと今すごくやりたくなっていて、まあ、そういうことを、まあ、テーマパークなんだけれど、そういったちょっと社会課題にもアプローチしていこうよっていうふうにちょっと私としては舵を切ってみたんですよ。進んでいこうと、進んでいこうってそっちに向かって、時代はこっちだよっていうふうに思う。それもあって、あの、まあ、割と率先して社員の中で定期的にそういうミーティングがされるようになってきたりしたんですよ、うん、あ、素晴らしい。みんなの中にも少しそういう問題意識があったところにちょっと火がついて、うん、っていうので、ちょっとそのダイバーシティの問題もちょっとここ数年でなんとなく私としては光が見えてる気がするんですけど、どうですか、清明さん。やっぱりこう若手の登用っていうのを意識してこう進めるようにしていて、うんうん、20代の、あの熱意がある、あの、まあ、能力もある、あの若手を管理職にしちゃって、うんうん、もうそこをこうチームを作っちゃって、うんうん、もうそこで治外法権的にもう20代ですと、で今まで投資をしたこともない人が使ってもらえるようなそんなサービス作ってねって、それだけお題にして、うんうん、任しちゃったんですよ、そうすると出来上がるものが、うん、やっぱり私たちが想像できてなかったものがやっぱ出来上がって、視点がね、違いますよね。もう全然違ってて、それを出すと、うんうんうん、やはりターゲットとして思ってた方々が、うんうん、あ、金融サービスじゃない感じっていうような反応をされるので、うんうん、もしかすると難しいかもなって思っても、ちょっとこうエイヤーでもいいので、まあ、登用してみるとかチャレンジしてみるとか、そういうのはやってみると人は変わるんだなと思っていて、うんうん、私自身も社長になった時って41歳だったんですよ。で、名前は全然出ずに41歳女性社長って出たんですよ、金融なので。それだけですごく注目されるということに驚いたんですけど、うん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 、それぐらい年配の方がやっておられる業界なんですよね。なるほど。まだロールモデルとか言われますもんね、社長の前に必ず女性がつきますよね。そう何なんですかねって思いながらも、うんうん、でもそれでも少しずつ多分社会の見方も変わってきていると思いますし、うんうん、いつかそうやって女性とか年齢とかじゃない世界が来るかもしれないので、まあ、それを信じて、うんうんうん、あの思い切って、これって多分トップのコミットメントだと思うんですけど、あのやってみてもらう、失敗してもいいからやってみてっていうのはすごく重要だろうなって思いますね、うん、